こんにちは、あきこです。今日もインドからお届けします。今日もちょっと眩しいな。今ね、今日ちょっと停電するみたいだから早めに撮りたいなと思って撮ってます。今日は、やっぱハイヤーセルフと共に進むっていうことをね、お伝えしたいと思っています。日本からインドに帰ってきてもう結構経ったからずいぶん馴染んできたんですけど、なんかさこう私とこう一緒にやりたいとか、なんか最近だとそういとこにね、結構連絡もらったりしてすごい楽しいんだけど、私やっぱり自分のペースっていうのすごいやっぱ大事なんですよね。でそこでなんていうのかな、自分が自分のペースでなくなることっていうのが一番こうなんていうのかな、ハイヤーからずれるっていうことはね、要はそのヤギを見てぼーっとしたりこうやって動画撮りたいなって思うこの気ままさみたいな、これやりたいなあれやりたいなと思ってる時になんかこうなんていうのかな、自分のペースからずれることだから、たくさんいろんな人たちの連絡が来ることの方に意識が向いたり、例えばこういろんな人が YouTube の動画とか送ってくれたりするんだけど、私やっぱりちょっと申し訳ないんだけどほとんど見ないんですね。人の動画とか見ないんですよ。自分で動画出しておきながらなんかあれなんですけど、要は見たいっていう感覚になるかっていうと、ほとんどやっぱりそういう動画を見たいというよりもなんだろう、情報を入れないっていうことをやっぱりやってるんですよね、私自身が。でハイヤーセルフの方にとつながってどういう感じでこうなんて言うんだろう進んでるかっていうと、やっぱこう降りてくる感覚にこうを研ぎ澄ましたりとか、今で言うとねやっぱちょっと古代の英知とつながりたくて、それがいつ来るか分かんないんですよ。だからそっちの方に集中してたい時にいろんな人たちの情報を入れたりすると、もうその精度がやっぱ下がってきちゃうから、なんていう情報入れないようにしてるっていう感じなんですね。だから一見するとさ、やっぱ私もはっきりしたことをこういうこと言うことにすごくためらいがあったりするんですよ。だけどハイヤーの進み方ってやっぱりどうしてもこういう感じなんですね。冷たい人間みたいになっちゃうんだけど、要はこの私がこういうふうにしたいって思ってることのそれがこの先にあるわけだから、そっちの方に向かうっていうことが道なんですよね。でその時にすごくこうやっぱり地球的に言うと葛藤があったりするんですよ。あれ私いいのかな、これでいいのかなとか、冷たい人間なのかなとか、こうした方がいいかなっていうさ、こう思考の方では働くんだけど、やっぱこのハートの方にハート、その気持ちがハイヤーセルフだから、ハートね、そこの方に意識向けるとやっぱりノーって言ってるんですよね。ノーって言ってたり自分の道を行きなさいみたいな感じで言うから、そういうのもやっぱりなんていうのかな、はっきりと伝える感じのことが多いかなって思います。この辺ってやっぱり多分皆さんもあると思うんですよ。何よりも大事なのは自分のハイヤーと一致して動くっていうことが一番大事なんですよ。これが要はなんていうの、自分がやりたいことをそっちの方に行くっていうことだし、その感覚がぶれないようにずれないように、地球的に言うとだからこれやんなくちゃあれやんなくちゃ、この人に連絡取らなくちゃこれも見なくちゃあれもしなくちゃっていう感じのいろいろ忙しいと思うんだけど、もういかに結構断捨離じゃないけどなんていうのかな、精度を上げていくかっていうだからこうやっぱり情報を入れすぎないっていうのは結構大事だと思いますね。私本当にそのあたりはやってます。だからインドに帰ってきて結構ペースが自分のペースになってきたかな。だから結構古代の情報っていうのかな、そういうのも来てるし、あとはなんていうの、つながり、感覚としてのつながりっていうのはすごい出てきてるから、つながりを感じるっていうことですね。自分自身の感覚が出てきてるから、なんとなくこれってさ、すごくね、なんていうのかな、すごい繊細なことなんだよね、こういう感じることって。だからこの感じる感覚っていうのが鈍くなることがすごく怖いんですよ、私は。
そう怖いというのかな、こっちが道だって分かるし、それが好きだし、だってさ、目に見えないことを感じ取っていかなくちゃいけないわけだから、なんていうのかな、感じることの方にずっと意識をやっぱり向け続けてるっていうのかな。まあ好きでやってんだけど、それがね、なんていうのかな、やっぱり今までの地球的な生き方とちょっと違うんだよね。感じる感覚でつながるみたいな感じだから、ちょっと特殊な感じなのかな。でもこれが結局ハイヤーセルフの進み方であったり、感覚で感じるっていうことなんだよね。で、一人一人にさ、ハイヤーセルフってついてるわけだから、何かさやりたいって思ってることとかあるかもしれないけど、ハイヤーと一緒に進むってことなんでね。ハイヤーが何て言ってるか、ハイヤーがどう進めって言ってるかっていうところに意識を向けて行動していくこと、それが本当に道なんですよね。なんかね、思考とかこう自分の頭ではさ、ああした方がいい、こうした方がいいっていうさ、自分なりのアイデアみたいなのがあると思うんだけど、ハイヤーは結構違うこと言ってたりするんですよ。だからまあそれも一つの参考にしてっていう感じでいいと思うのね。自分のもちろんそういう考えとかっていうのも大事にしてあげるといいと思うんだけど、私自身はやっぱもうハイヤーにほとんど委ねちゃってるから、ここの部分をすごい大事にしてるってこと。だから一人一人にそういう存在がついてるわけだから、自分自身のハイヤーセルフに意識を向けるってことをすごい大事に進むといいと思います。こここそが要は肝なんですよね。すごい大事。これからの進み方っていうのはハイヤーと一致した状態で進んでいかないと苦しいと思います。なんでかっていうとご褒美タイムですからね。自分がどんどん拡大できて楽しめて、そして今までの自分じゃない自分のところまでハイヤーセルフが連れてってくれる。でこのハイヤーセルフっていうのは自分自身なわけだから、高次元の自分自身なんですね。いつもつながってる。でこれが本当の自分自身なわけだから、それを体感する時が本当に今であってこれからなんですよ。この進み方で進むっていう、要は自分の感覚で進んでいくっていうことなんだけど、それのこう道しるべをしてくれるのが本当にハイヤーセルフなんですよ。自分の心の感覚とか、心の声っていう感じかな。こことやっぱりこう一致して進むっていう時が今ですから、そこをね本当に大事に、外に目が向きがちな人は本当にこのハイヤーセルフ、自分の内側とかハイヤーセルフの方に意識を向けていくといいと思います。すごい楽しいからね。もう一人遊びみたいになっちゃうんだけど、要はそこにこそ答えがあったっていうことなんですよね。だから暗闇の中ハイヤーのその感覚で進むっていう感じなんですよ。私もだから未知なる世界にまた進んでるんですよね。自分の花を咲かせ続けるために自分の感覚に沿って進んでるっていう感じなんですよ。だからね、結構ね外に目が向きがちな人っていうのは人に何か、そうだな、人っていうところが強いような気がするんだけど、もうそろそろそのあたりも終わらせて、人ももちろんねいるんだけど、全て内側の自分自身からクリエイトしてるわけだから、自分自身の感覚がどうなのかなっていうところを大事にしていくといいんじゃないかなと思います。そうすると必要な人がやっぱり現れてくれるんだよな。必要な情報が来たり、必要な人が現れたりしていく。あとは例えばこういう動画を撮る時とかもやっぱ降りてくんだよね。今日何にしようかなとか、でそれがほら必要な人が必要な情報をキャッチしてくれるっていうさ、そういう精度をやっぱり上げてるのかもしれないよね。だから私自身がそういうふうに生きてるから、そういうふうに過ごしてるから、それが響くっていう方は要はハイヤーセルフに沿った生き方ができてるっていう、ハイヤーが見せてるっていう感じになってくるから、すごく自分のことを認めてあげるといいし、もっともっと自分自身のハイヤーと密にねつながって進んでいくっていう時が本当に今とこれからなんですよね。そこの方にブレたっていいんですよ。間違えたっていいし、もう何でもいいんだけど、ここがすごい一番最短距離なんじゃないかなと思うので、私は本当にそこを本当に実践してるんですよね。
そこ大事に、そこが大好きだし、そこを大事にしているっていう感じになります。で今さFacebook とかでよくシェアしてんだけど、お友達のてるてるさんっていうさ方がいて、サロンのイベントでもさ太鼓叩いてた人ね、すごい素敵な方なんですよ。アルクトゥルスのヒーリングとか本当に彼女は本物の方だなっていうか、なかなかこういう地球上で出会えないんじゃないかって思うぐらい宇宙的な部分を持っているすごく素敵な方だなと思うんですけど、でね、彼女がそのアルクトゥルスのヒーリングをアルクトゥルスのチームと共にやってて、一緒にやろうっていう話をしてたんですよね。話っていうのも Facebook でシェアしてくれて、じゃあ私も入りたいと思って、それで Facebook でシェアして、でそれがあったのがいつだったっけ、2日ぐらい前だったっけな。であって、面白かったねなんつってみんなで書き込みとか見てたら、そしたらまたなんか来て、アルクトゥルスが明日もやりますって言ってますって来たんですよね。チームと話し合ったら明日もやることになりましたみたいな感じになって、おかわりみたいな、ヒーリングのおかわりみたいな感じで、これは何やってるかっていうと、被災地あるじゃないですか。日本の被災地とか日本とか地球とかね、そういうものにこうヒーリングのエネルギーを送るっていうことをやってるんだけど、1日目終わって、終わったやったなんつってたら、またおかわりみたいな、アルクトゥルスがもっとやりたいって言ってるみたいな、みんなでやろうっていうことになって、またもう一日昨日やったんだよね。で2日目終わったと思って、もういい回だった、よかったって感じだったんですよ。で今日さっき Facebook 見てたら、25日まで毎日やりますってなってて、アルクトゥルスとまたこう会議みたいのしたら、25日まで毎日やることになったらしいんですよね。この斬新さに本当にもう私はなんか開いた口がなんていうの、閉じないというか斬新みたいな、これ楽しくないですか？普通だと1日で終わらしたりさするじゃん。2日、長くても2日珍しいよね、アルクトゥルスと思ったけど、25日まで毎日やっちゃうって、あともう5日ぐらい毎日またみんなで、でもすごくやっぱり、なんとなく感じる感じとしてはアルクトゥルス嬉しかったんだなっていうのもあるし、やっぱりここでアルクトゥルスとみんながつながることによって、アルクトゥルスが、そういう被災地とか地球ももちろんそうなんだけど、私たちのアップデートをしてくれてるのかなっていうのをすごく感じて、こうつながりを強くするとかさ、やっぱ宇宙ってやることが全然違うというかさ、斬新で面白くてお茶目でやっぱ大好きだなって思ったってことね。URL とか貼っとくので、下に貼っとくからね、よかったらそこにみんな参加していただくといいのかもしれないね。やっぱみんなでやるって本当にいいし、アルクトゥルスと共にやるっていうのが、いいよね。すごく宇宙のやっぱり彼らの本当能力っていうのかな、高次元の彼らじゃないとできないことを本当最大限にやってくれるから、本当にいい仕事をしてくれるし、相乗効果でね、私たちも引き上げてくれてるから、でみんなでこう一体化して、そのエネルギーの渦を大きくしていくっていうのが本当に素晴らしいエネルギーだなと思って楽しんでます。こういうやっぱり柔軟さとかこう自由さ、こういうだからアルクトゥルスのことだってさ、やっぱハイヤーと一致してると感覚として今やった方がいいなって、この直感だよね。今やろうとかさ、これをシェアしようとか、なんていうのかな、今アルクトゥルスがどういうことを感じて、こういうなんでそういう風にしてるかっていうさ、なんとなくこう微量なんだけどエネルギーが流れてくるから、それを感じることができるんですよ。そうこれにはやっぱり、チャネリングの能力も大事なんだけど、自分とハイヤーセルフの感覚、あと心に従う感覚っていうのかな、この1ミリでもすごく小さなことなんだけどね、自分と向き合うこと、自分の内側のこの感覚、内側の感覚とかハートの感覚ってハイヤーセルフだから、ここの方に意識を向けてるからこそ感じ取れる感覚っていうのがやっぱりあって、なんていうのかな、これは能力っていうよりもやっぱりどこに意識を向けてるかっていう、ただそれだけなんですね。でそれに意識を向け続けるとどんどんやっぱり上がっていくんですよ。その精度が上がってくる、ハイヤーと一致する感覚の精度も上がってくるし、他のところからの必要な情報がやっぱり自分のところにバーンってくるっていう、そのこれだっていう直感の
感覚も上がってくるみたいな、なんかそういう感じかな。そうここをね本当に大事にしていただくといいと思うし、私も本当にここを大事に進んでるんですよね。そう分かったかな楽しくて今本当にまたぐうたらなんですけど、やっぱこう軸戻ってきたというかね、自分の花を咲かせることだけに集中してるから、もう歌とか出てくるよね、意味わかんない。昨日もオペラみたいに出てきて「ラハハー」みたいななんかいや始まっちゃって、旦那さんがすごい冷たい目で見て、冷たくはないな、はあみたいな、どうしたアキコみたいな感じだったけど、まあマントラに慣れてるからね、みたいな感じでこうあっち行っちゃったみたいな感じだったけど、そうそうそう、もう本当に好き勝手やっちゃってますけど、まあ、自分の感覚にねほんと沿ってね生きていただくといいと思いますので、よかったらご自身のねハイヤーの方にしっかりと意識を向けてつながってみてください。ではまた撮ります。見えない、これかな。